ございます。おはようございます。今釣り場に向かっております。あ、ちょっとこれマイクがね。今日は何を釣りたいですか？今日は何でもいいです。何でもいい。で、ケンは釣りの経験が、まあ、一応まあ初めてじゃないよね。そうですね。一回それこそそうちゃんに連れて行ってもらって本当にね、竿を握っただけというかっていう感じだったんで、今回は自分でちょっと竿も買ってきたので、本当に初めての自分で準備して釣るっていう初めての釣りですね。初めての釣り、いいね。初めての実験の、釣りを始めてみようっていうね、スタートで楽しみですね。あの時はでも何も釣れなかったな。俺一匹釣った気がするっすよ。ちっちゃいハゼを。あの時は、はあ、雨降りの最初浜戸に行って、浜戸から今度は牛窓行ってだろ。はいはいはい。寒かったな。夜ね。まあ中で、はいはい、ハゼ一匹。ハゼ一匹。あれほんま来た。あの時はケンがハゼを釣ったんで、今日はね。ちっちゃい成果だった。そうそう。今回は、釣れたらなということで。はい。まあね、今、時期的にもいい時期なんで、まあね、まあ今釣れるとしたら、はい、まあアジでしょ、アメアジ。はい、でちょっとね、一番狙えたらいいのが、はい、そろそろカワハギ。カワハギ、ね、サビって狙えるとしたらカワハギだろ、まあ、カサゴとかいるし、はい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 、であとはやっぱ秋といったら、はい、アオリイカですね。イカ、イカ、イカ、まずはまずはサビキをちょっとやってみようかなって。そうそう、今のところサビキでやって、はい、アジを狙えて、はい、で、まあ、メバルやらカサゴやら、はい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 、でそのアジはちょっとまあ泳がしてみるのもね。なるほど、釣ったやつを、そうそうそう、わらしべ長者みたいな感じでより大きい獲物を大きくしていくっていう感じですね。はい、じゃあやっていきましょう。やっていきましょう。OK。さあ、竿の準備ですね。剣が。どうした？これが動いた。マジかよ。安物だけ絶対なる、それは。え、これ大丈夫なんすか？めっちゃ動くっす。それ思いっきり下にやってください。ギュッて思いっきり下、うん、そうギューって投げた時に曲がるけん。はい、こんなもんだろ。 OK かな。これで一応今何がついたんだ、道糸から、今道糸だけ道糸とスナップだけ、スナップをつけました、うん、サビキをつけてますね。どうですか、初めてのサビキは。いやもう何もかも初めてで、絶対刺さるで。そうですね、気をつけんと、うん、まあ慣れだ体刺さったり、痛ってなるけど、手刺さったり、なんか来たんかな。いや今から行く。ごめん一発目行くよ。はい、すいません、ちょっとテンション高い。どうします。はい、多分そこは取れると思うけどさ、はいはい、これが止まりゃあんま手前だと引っかかるよ。あ、ほんまっすか。ちょっとまあ、ファーストフィッシュは来た。え、ガチガチよ。これドラがいいんや。来た。初。いいじゃん。めっちゃ釣れてる。3匹も釣れた。めっちゃ釣れてる。どうですか、喜びは。え、これドラグ締めた方がいいです。まあちょっと締めたらいいね。すげえ。はい。まだ釣れてないぞお前。オッケー。いいぞ。カサマ詰めのアジだな。え、で？はい、ということでね、朝間詰めになりますね。今日はね、団子釣りをやろうと思います。で、仕掛けはもうシンプルに、これまあ団子釣りに使えそうな竿ですね。一つ天山台の竿なんですけど、これに磯釣り用のリールがついて、
で、こうなってますね。で、これにシンプルに、ミチーとサルカン、ハリス。ハリスは 1.75 からやっていこうと思います。で、団子作って、こっちですね。生の極みをつけていこうと思います。まあ、イメージ的には、奇襲釣りの団子な感じで浮きなしでやろうと思います。じゃあね、団子釣りやっていこうと思います。隣では、早速、アジを釣っております。餌を入れます。思ったよりでかいですね思った3倍ぐらいでかいですけど、これ一日中こうやって逃げるんよ。一日中、うん、だけすっごい筋肉そうなるよ。この状態を作っときます。はい、まん丸ですね。で、ここで重要なのが手を洗うしっかり手に砂がない状態で、はいはい、糸が出てます。だいぶ深いんや。ちょっと見にくいかな。食われたかな。まあ水の中に入ったらさっきの団子はほどける感じですね。そうそう、で中から先に餌が出るだろ、はいはいはい、なるほど、こういう感じですわ。食われました。あー、餌食われてますね。はい、はい、っていう俺の団子ってエビつけて、団子にして入れると。もう一発いきましょうよ。もう一発いくぞ。エビつけるだろ。はい、エビつけます。つけ方はね、こう今尻尾切りましたね。で、ここからこうやって入れてあげるのが基本的なやつね。はいはい、エビに沿って。そう、これも何でもこれで釣れるから。はい、で、次団子をこねます。ちょっとさっきね、ドバって入れちゃったんで、水をここで乾燥したと思ってきて、しっかり慣らして、陸上部のトンボ係だよこれ要はちょっと僕あんまり分かってないんですけど、団子は何、この団子っていうのは何と何を混ぜてるんですか ね。砂と米ぬかと、麦とか、あとはチヌの巻きさ、はい、に水をちょっと含ませてって感じですね。そうそうそう、水入れんとさ団子ができるんじゃない、はい、っていう感じですね。で、餌を入れて、で、またかぶせる、はい、で、これでにぎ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 、これ結構しっかり。そうですね、そう、ここでさっき入れた水分を抜いてやる感じ。おで、均等に均等にこの圧をかけて、ポイントがね、ここ、ここにハリスがあるんよ。で、これを軸に回していって、で、凸凹をなくしてやって、これだ、こんな感じ。ああ、なるほど。うん、本当はもっと完璧な丸いのがいいんだけどねで、やっぱり割れるんだよ、作りよったら。はいはいはい。そうすると乾いてきたなってなって水足してやる。なるほど。感じでね。はい。で、また洗いますと。はい、また手を洗って。どうか。で、そこまでいい。たら糸が止まら、待って待ってね、これがそこまで行ったと。はい、行った。で、当たりを待つ。当たったら合わせるなんか 赤っぽい魚でしたね。釣れましたぞ。ベラですね、これ。ベラの次、
これはオナガグレだと思う。オナガグレ綺麗ですね、めっちゃ。じゃろう。はい、すげえ綺麗な体してる。おめでとうございます。ありがとうございます嬉しいっす。はい、僕はサビキでちょこちょこ釣ってますが、あんまり大物はさすがに。この目がめっちゃ綺麗。目光ってる。あー、ほんまじゃ。青色、ブルーの。ブルーアイだろう。ブルーアイズ。ブルーアイズブルーアイズあと2匹揃えないかアルティメットアルティメットグレーほんと言われてるよ、ブルーアイズ。ブルーアイズ、ね、この子はね、大きくなるんでリリースします。はい、今のところね、超過ですけど、まあ一回ね、グレがね、釣れたんですけど、こればっかり釣れますね、今は。横筋増え台かなんか分かんないけど、なんちゃらイサキってやつかな、島イサキとかかな、ちょっと分かんないですね近いわまあいいわ。下手くそすぎた。後で送ってください。はい、やった、初めて。本川なんかザラザラしとるっすね。初めて。これはカワハギだっけ、こういうザラザラな、あ、これだ、これがしまった。あー、今ビクビクってなったんですね、うん、で、目が全然違う方向ですよ。はいはいはい、ですね。で、脳はここの辺にあるんや、ちょっと後ろ。そしたら、ヘニョヘニョだろ。おー、これしまったっていう状態。持ってみてください、これヘニョヘニョとしろ。ヘニョヘニョ。あー、ほんとだ、もうブラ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 って感じ。これが脳締め。人生初釣りで、まさかのカワハギを釣り上げるといういい感じだぜ。で、ここパンパンだろ。確かにお腹がね、結構膨れとんすよ。いや、空気やな。ということで、カワハギをさばく動画でした。さばいてない、まだ。あ、さばいてない今休憩します。コーヒーを飲んでおります。で、ケンはね、これでカップヌードルシーフード、魚釣りながらシーフードを食べる。海で飲むね、若干風強いんですけどね、コーヒーが最高にうまいっす。はい、お疲れ様でした。カワハギを仕留めてくれました。もうね、すぐね、血抜きをある程度して、はい、締めておいたんで、もう締めて色が変わってます。はい、そうですね、ここに新鮮な肝が入ってるんで、これを買って、まあ、食べてね、これ食べながらバーベキューとかでやろうと思います。はい。